床も柱も鉄格子も壁もいろいろ調べたけど脱出の手まいった。ちっ、こんな鉄格子ぶっ壊してやる。カイト君、何するつもり？おら、ちょっとやめなさい。大きい音、怖い怖い。ハルとミユキが怖がってるじゃない。少し我慢しろ。カイト、やめなって。カイトの足がどん、そもそも蹴りつけたくらいで頑丈な鉄格子が壊れるわけがないだろ。じゃあどうしろって言うんだ。ほっほー、これはまたおてんば姫にこっぴどくやられたようじゃの。てめえ誰だ。姿を見せてもらおうか。安心しなされ、わしは敵というわ。あれ、すごいもじゃもじゃなのが出てきた。まあまあ焦りなさんな、話は後じゃ。まずはどれ、お前さんたちを牢から出してやるでの。ほれほれ、出口に向かう道はこっちじゃ。なあ、このままついてって大丈夫なのかよ。実はこれも罠なんてことも。ん？わしが信用げ聞かれてた。お前たちみたいな化け物、そう簡単に信用。修二さん、何もそんな言い方。そうだよ、少なくとも牢屋から出してくれたのは本当じゃない。連れて行かれる先にもっと凶悪な敵がいないとどうして言い切れる。君たちは忘れたのか。昨日僕たちがどんな目に遭ったのか、アルケニモンにどんな風に騙されたのか。それは無理についてこいとは言わんが、どうするんじゃ。地下牢に引き返して、おとなしくミユが解放してくれるのを待ってみるっていうのは。せっかく牢から出しても、またあそこに戻るの。でもミユだって本気で僕らをどうこうするつもりなんてないと思うんだ。だから気が済めばちゃんと話し合いに来てくれるんじゃ。甘いな。あいつの気が済むのなんて待ってたら何日かかるか分かりゃしねえよ。
そうなのか。あいつはかなり頑固なんだよ。それに昔っからあいつは自分の楽しいことに夢中になると他のことは頭から抜けちまったりするからな。おいおい、ミユを待ち続けてミイラになるのなんてごめんだぜ。ありえん話ではないかもしれんの。ここはおとなしくついてきたらどうじゃ。さて、それじゃあ改めて外まで案内しようかな。お願いします。でもそれだけじゃなくて、あなたのこと。そうね、人となりをし。そうじゃの。じゃあまずは名前。わしは改めて聞くけど、ジジモンはどうして僕たちを牢から出してくれたんだ。お前もミュウの配下ってやつなんじゃねえのか。わしはもともとこの辺りを取りまとめる長のような役割をしとっての。偉い人ってこと。いやいや、小さく弱き者たちが幸せに暮らせるように見守っておっただけじゃよ。でもそれならどう。遊園地にいた子たちみんなミュウのことを怖い女王だって言ってたけど、わしの元におった者たちはみな純粋で素直すぎるからの。コロッと手玉に取られてしもうた。ああ、なんとなくは。あのおてんば姫の相棒はなかなかに頭が切れるようでの。岩石の塊にされたふりをして、そこからよみがえったふりなどをうまく演じて、皆はすっかり魔法使いだと信じ込んでおる。ちょっと待って、それってシャコモンが貝殻を開けたり閉じたりしただけじゃないの。生き物を石にするってそういうことかよ。化け物の仕業ですらなかったのか。そこまで単純なのか、ここにいたモンスターたちは。ジジモンは止めなかったの。もともとはあなたが面倒を見てた子たちなんでしょ。なんだかんだとみんなが楽しそうにしておったからええじゃろうと思っての。これを機会にわしも隠居したんじゃ。おいおい、それがこんな事態になっちまってんだ。勘弁してほしいもんだよなあカイト。いや、そこはむしろこっちが謝らなきゃなんね。妹がとんだ迷惑をかけちまったみたいですまなかった。そう言われてしまうとわしもなんとも。気にする必要はねえよ。いやいや、実を言うとわしも少し楽しかったものでの。楽しいって。何しろおてんば姫は掃除も整理整頓もなーもできやせん。その分わしが身の回りの世話を焼いておったんじゃよ。じゃからの。って、それ完全に世話焼きおじいちゃんじゃん。悪いが、あいつは俺の妹だ。だから、俺が何としてでもここから連れ戻す。そうじゃの、分かっておる。そこはお前さんらに任せるから、なんとかするんじゃの。ここはわしも一肌脱ごうとかいうところじゃないの。だからこうして外まで案内してやっておるじゃろ。まあそこはありがたいけどな。
そうこう話しておるうちに次の抜け道が地上まではまだまだと。それほどでもないが、はぐれんようについてくるんじゃぞ。この道を抜ければ無事に地上へ着くでの。もう少し。葵、大丈夫？葵くん、どうし、なんでもないです。ちょっとつまずいただけの。ちょっと歩きづらいもんね。お姉ちゃんも足元気をつけてね。うん、この辺りはどうにも崩れやすくなっておるからの。老朽化は止められんじゃろうての。こんだけボロっちん遊園地だもんな。確かにあの校舎にも驚いたけど、この遊園地もボロボロでかなり古いよな。ここは一体いつから建ってるんだろう。そうじゃの、わしらがここに住むようになって何十年か。な、何十年？たくま、それって長いのか？めちゃくちゃ長いよ。いや、我々の世界と人間の世界では時の物差しが違うのかもしれぬが。わしの記憶ではこの地にこの遊園地ができてから間違いなく何十年も経っておる。妙じゃないか。そんな大昔に誰がどうやって遊園地なんて作ったんだよ。お前たちの世界ではどうやって作ってんだ？そりゃ大人が重機とか使って大々的な工事。つまり一朝一夕にはできないということか。そうだよ、遊園地なんて作ろうと思ったら何年もかかるはずだ。そもそも誰かが作ったと考えること自体間違ってるのかもよ。どういう意味だ？この世界では私たちが信じられないようなことばかり起こるでしょ。極端な話、不思議な力である日突然ポンと遊園地ができたんだとおかしくないんじゃない？もしかしてあの校舎もそうなのか？誰かが作ったとかじゃなくて不思議な力でできたみたいな。なくはねえ話だな。ジジモンさんはここができる前からこの地にいたんですよね。いかにもじゃが。一体この遊園地はどんなタイミングでどんな成り立ちでできたんです？その話をするにはそもそものこの世の成り立ちからじゃな。この世ってまたスケール大きい話だな。我らの住むこの世界はかつて強い力を持った何者かに作り、言うなれば神のような存在じゃ。いや、我らにとってはまさに神じゃろう。世界を作っちゃうような存在ならそりゃ校舎だって遊園地だって作れるよな。じゃあロープウェイがなぜか動いていたのも。ボロボロの校舎なのになぜか食べ物と医療キットが腐ってなかったのも。え？神様の仕業なの？今までの全てって。神様じゃなかったら何の仕業だと思って。何のってわけじゃないけど、さすがに相手が神様だとは思ってなかったかも。物事はそう単純でもなくての。
その神に等しき存在とて、すでにその存在は消え失せ、この世界を管理する者はあるべき形に整えようとしておるのじゃろう。ごめん、意味わかんない。え、そうなの？てっきりサキはわかってるのかと。だって結局何がどうなってるのか全然わかんないもん。ごめんなさい、僕もわか…いや、全員理解不能だって。こればかりはわしもこれ以上説明できんでの。この世界のことが少しわかったような、ますますわからなくなったような。アグモンなんてすげえうなってるじゃん。本当だ、うなってる。よっぽど話が難しかったんだろうな。おかしいな。アグモン、何がおか…もしかして今のジジモンさんの話で何か気づい…違うよ、僕が言ってるのは…もって、全然違うこと考えてたのかよ。それでアグモン、モヤモヤってこのあたり、なんか気になる…え、言われてみれば…何やら…確かに…ちょっとあれね…なになに、どういう…この感じ、何かしら…こうとは言えない…気になるっちゃ気になる…ラブラモンたちが口を揃えて言うなんて…何があるのかしら…それが、はっきりわから…調べてみた方がいいのかな…タクマ、悪いが今は早くミユのところに戻りて。そうか、そうだね。ごめんカイト、まずはミユのところへ戻ろう。出口まではもうすぐじゃけ、しっかりついてくるんじゃぞ。気分だわ。地下に落ちてから思ったよりも長い時間が経ってたせいかもしれないわね。お姉ちゃん、眩しくない？眩しい。ほほう、わしもちーとばかし眩しいわい。で、これからどうすんの？ミユのところに戻って必ずそれしかないだろうな。あの様子じゃ無理じゃないかな。私たちの話なんて聞きたくないって顔だったものね。確かにミユのやつは一度こうと決めたら頑固だし、聞く耳を持たないからな。けど他に方法なんてないんじゃねえのか。何か話し合いのきっかけでもあればいいんだけど。シャコモンを説得できないのかな。それはシャコモン、それこそ無理なんじゃないのか。でもシャコモンはミユが落とし穴のスイッチを押すときに止めようとしてたよ。やってみる価値はあるかもしれねえな。それじゃあお前さんたちの幸運を。わしはそろそろ城に戻ろうかの。おい、ジジモ。なんじゃ？出口まで案内してくれて、あとはミユの世話焼いてくれて、あり。なに、
お安い御用じゃて。よし、それじゃあみんな、もう一度ミュウのところへ。ちょっと待って、タクマくん。おい、どうしたの？なんだよ、そんな驚いた顔して遠くを見つめて。っていうか、あれ？ん？これは確かパルモンと俺たちを追ってきたのか。いや、それにしては様子がおかしくないか。なんかすっごい慌ててるみたいだけど。逃げろ！悪い奴らが襲って。おい、どう。今はお前らなんて構ってる場合じゃない。もっともっとヤバくて悪い連中が来た。なんだと？一体誰が来たっていう。人間の子供をさらう悪い連中よ。いつの間にか敷地の周りをぐるっと囲まれて、あちこちから入ってきて。極山の方で迎え撃ったけど、女王様の家来もみんなやられちゃった。で、まさかアルケニモンたちの仕業かもしれんな。マジかよ、こんな時に。ああ、そんな、またあれと戦わなきゃいけないのか。あいつらがミュウを狙って襲ってきたんだな。だからそうなんだってば。こうしちゃいられない。私たちは。待って。まずい、このままじゃミュウが危険だ。俺はこのまま助けに行くぞ。ちょっと待って、あの子たちを放っておくの？連中の狙いはミュウなんだぞ。そうじゃの、人間の子供が目的ならパルモンたちに大きな被害はなかろうて。お前さんたちはすぐにおてんば姫のもとへ急いだ方がいいかもしれん。だがせめて何か作戦を立てるべきでは。敵の数や居場所を把握してからでも。なあ、三役ミュウが悠長にしてる。ねえみんな、タクマの意見は？こういう時タク…僕は…黙ってないで。最優先にすべきなのはミュウの救…そりゃそうかも。襲ってきたのが本当に昨日のアルケニモンたちならミュウは生贄にされてしまう。そうなってからじゃ遅いんだ。僕もタクマに賛成だ。でもよ、ミノル、恐ろしいのはわかるが、お前のことは必ず信じてくれ。怖くなんて。タクマ、ミノル、ジジモン、いろいろありがとう。とにかく、これこれ、この子らはどうするんじゃ。心配いらないよ、僕とね。から、何やら心配じゃの。それじゃ大急ぎで玉座。みんなすまねえな、もう少し力を貸してくれ。おい、ミュウ、いるなら返事。ミュウちゃん、どこにもいない。おい、そこのお前。
がらんでも大丈夫じゃ、ピヨン。びっくりした。ミュウは、お前たちの女王様はどこに行った？女王様は、城内のどこかにお隠れで。それって、逃げたってこと？はい、そうなんです。なるほど、あいつらしい。逃げ足だけはさすがだな。よかった、無事ならいいけど。とっさの判断にしちゃ上出来じゃねえか。とはいえ安心なぞできんぞ。そうよね、いつまでも無事とは限らないしな。早いとこ保護しないと。まあ小学生の女の子の足だし、まだこの近くにはいると思うよ。じゃあまた遊園地のな。あ、敵がいて大変かもしれないけど、なんとか手分けしてミュウを見つけ出さないと。この状況ではやむを得ないか。任せて、もうすっかり敷地の中は覚えたわ。敵よりも先にミュウを見つけましょう。僕も必ず役に立ってみせる。ハル、ミユキ、二人にもまた手伝ってもらうことに。うん、いいよ。いいよ。危ない時は僕とタクマが守るからね。ハグモン、ありがとう。それじゃあみんな行こう。
よかった、無事だったんだな。お兄ちゃん、また当たり前だろう。こんな時にお前を放ってなんか置けるか。またほら、すぐそうやって乱暴な態度取って。だから、俺はお前を心配して。カイト、言い方。いや、すまない、頭ごなしに叱って俺が悪かったけど、聞いてくれ、今は言い争ってる場合じゃなくて。うわ、今度は潮らしい態度で見え見えだよね。ねえ、頼むから聞いてくれって。いや、どうせお兄ちゃんは危ないからそばにいろだの、早く帰ってこいだの言うんでしょ。うち、ここにいたい。ここでシャコモンとずっと一緒に暮らすの。ミウちゃん、あなたはまだ分かってないのよ。ここがと…そうよ、子供を狙う敵もいるし、正体不明の霧だってあるし。他はどうか知らないけど、ここはすっごく楽しいところだよ。今までいたつまんない田舎とは大違い。嫌な大人もいないしさ。周りは可愛いぬいぐるみみたいなのばっかで、うちをチヤホヤしてくれるし。それってジジモンやパルモンたちのこと？そうだよ、ジジモンはお兄ちゃんと違って言うこと聞くし、パルモンたちは可愛いし。うちはこのせ…おいおい、ここまで状況を理解してね。これは説得に時間がかかるぞ。人を好きにさせすぎたかの。ミュウ、お前は分かった。またそうやって決めつける。
分かってないのはお兄ちゃんの方じゃん。うちが今までどんな気持ちだったか何も知らないくせに。ミュ、お前いい加減にしろ。どうして心配してるのがわ。ほらまた、なんですぐ怒鳴るの。だからお兄ちゃんなんて嫌いなんだよ。ミュ、よしよし、怖かったね。ミュちゃん、君がカイトに不満を。しかし君を安全な場所へ連れて戻りたいというのは僕たち全員の。何それ、なんで。知り合いだったわけでもないのに。知り合いかどうかなんて関係ないよ。ますます意味わかんない。だいたいさっきから危険危険って。ここには可愛い子しかいないのに。この世界には怖くて大きなのも大勢いるわ。ああ、雲みたいなおばちゃんが最初出てきた時はうちもびっくりしたよ。でもすぐシャコモンが助けてくれたもん。まあ、あの程度の相手を巻くのは簡単。とにかくうちはここから離れないからね。シャコモンとみんながいれば、その可愛いみんながひどい目に遭ったのは知ってる？え？遊園地に侵入してきた敵を食い止めるために、ミュちゃんを守るために大勢傷ついてる。このままじゃミュちゃんの言う可愛い子たちもみんな。さっき言ってば、そこまで言っちゃうの？このままここにいたらどうなるか、はっきり言ってあげないとダメだと思う。死んじゃったらそこで終わりなんだから。な、何それ、死んじゃうって。パタモンもやられちゃったの？そんなの信じられない。やだやだよ。ねえジジモン、嘘だよね、みんな無事なんでしょ？ん、ミュちゃん本当なんだ。それくらい危険な敵が来てるんだ。嘘、そんなの。だってここは安全で楽しい場所なのに。ミュウ、なんだまさか敵襲か。あっ、なんだこれ。お城が揺れてる。そんな、まさか天井が崩れてきてるのか。こいつはやべえ、みんなとっとと外へ。お姉ちゃん、こっちに。うん、私たちも急ぎましょう。え、みんなミュウ、ダメ。そ、あ、危ない。サキ、ミュ、大丈夫か？私は大丈夫。ちょっと足ひね。ミュちゃんはどこも痛くない？うん、平気だけど。早くそこから離れて。まだ小さな破片も。でもサキちゃんをこの。どいてろ、サキは俺が抱えていく。心配するな。さあ、ここは危険だ。みんな外に出るぞ。みんな、
ちゃんとついてきてるな。急いで城の外まで出るぞ。何これ、みんな、なんで倒れて。嘘。ミュウ、急げ。こっ、みんな、瓦礫に気をつけて。ね、待って待って。ミュウちゃん、ごめんなさい。助けてあげたいけど、今は。だってあともう少しだな。みんな。ここもいっぱい怪我した子。ミユ、目つぶってろ。カイトの代わりに俺が手引っ張ってくから。ここを突っ切れば。出口まであと一。無事に脱出で…サキさん、足は大丈夫？うん、もう平気。あ、いや、こっちこそ。み…そのミユだけど…だ…かなり参ってるみたいよ。とにかく、いつまでもここでのんびり。敵のモンスターに見つからないうちに、ここを離れ。悲鳴？え、ハル？あっち、悲鳴が聞こえる。聞こえる。やめて！今の声、パルモンとパタモンだよ。なんだ？向こうから何か来たのか？まずいよ、タクマ。すごく強そうなのが迫ってくる。この気配、ただものではないぞ。来たぞ、あいつらだ。ふん、人間の子供と一緒にいる連中がここにいるそうだな。獲物がいっぱい。なんか僕ざわざ。なんだよあいつら、あの目つき絶対やべえよ。ミュウ、絶対にそばを離れるんじゃねえぞ。ガキどもは俺が。好きにしろ、俺はそっちはどうでもいい。ふざけたこと抜かしてんじゃねえぞ、狼野郎が。慣れ慣れしく呼ぶな。俺の名はガルルモンだ。君たちもアルケニモンの中。あんなクズ連中なんぞ知るか。そうだな、まずはお前が一番骨がありそうだ。人間のコアッパどもと絆を結んでいるようだな。かなり強いぞ、ファルコモン。お前たちの…ファルコモンは離せ。強い、この野郎。押し負ける。お前は助けに行かないのか。どうしてこうも役…なんだ、お前たちの力はその手。今のうちにガキどもをもらっていくか。こっちに来ない。やだ、いや。ミュウから離れ。女王様に近寄るな。女王様は連れて行かせ。女王様を守れ。いかん、みんなやめるんじゃ。
邪魔を。ケニモンが取り逃げ…させないわよ。そこを…どう…葵、こいつの狙いはミュウみたい。ミュウを逃がして。わ、分かったわ。さ…逃がさん。私たちが相手よ。かかってきなさい。さ、さ、早く。みんな、うちを魔法使いだって信じてくれてたのに、うちを守ろうと戦ってくれたのに。うちまだみんなのために何もで、今はあなたが一番危険なのだから、お城の中でしばらく隠れて。あ、逃がさんぞ。アグモンたちをもう倒したの？葵たちに手は出させないわよ。軽く押しただけだ。あの、お前はどうだ？骨はあり。震えながらでもよく言ったわ、葵。あとは任せて。私だってそうよ、可愛いだけじゃないの。ガキどもが逃がす気か。俺の目的は、人間の子供と契約したやつをぶっ倒すことだ。お前らみたいに悪趣味にガキを狩ることじゃない。ガルルモン、裏切るも何も、お前らの仲間になったつもりはない。なんだかわからないけど、揉めてるみたいね。今のうちに逃げた方がいいんじゃん。生贄のガキは。おい、ミユはお前たちには渡せないぞ。人間のガキに、な、俺たちの大切な仲間に手出しはさせんぞ。って、しつこく立ち上がってきやがったか。さっきのは不意をつかれて転んだだけだ。そらそら。ほほう、威勢だけを。だったら次は力の押し比べじゃなく、戦いの腕で実力を示してみる。望むところだぜ。子供ばかり狙って恥ずかしくないのか。な、何を言う。俺はそんな。あなたみたいに卑怯なやつ絶対に許さないんだから。僕だって卑怯だと。
前たちの攻撃なんぞ。オラ！くっそ、あいつなんて強さなんだ。どうしよう、やっぱりお兄ちゃんのこと。お兄ちゃんだもん。でもあんな風に過保護にされるのも、ずっと付きまとわれるのも、いや、そんなだと思い出しちゃうじゃん。思い出したくないようなことも。ミユがお兄ちゃんに辛く当たる原因。それでもうち、でもうち何もできないし。女王様、女王様はここ。安心してください。私たちがあの人たちの援護に向かいますから。え、俺が行こう。絶対に勝つんだ。ディアトリモン、さあ行こう。行くぞ。
どうかするぞ。俺の邪魔をするな。ホックファイヤー。ここは俺が行く。番だね。俺が行く。ここは俺だな。俺が行く。
の番だね。この力も重ねていけ。やっつけたぞ。俺が負けるわけないだろう。違いすぎる。あの野郎、負け惜しみって逃げやがった。そうか、あいつにはまだ余裕は見えたぞ。むしろ逃がしてもらえたのは俺たちの方だな。チェ、気に入らねえぜ。俺たちではまだ全力を出すに値しなかったという。それって本当はあいつそんな敵にこれからも狙われ続けることになるの？タクマ、大丈夫？顔色が悪…ごめん、ちょっと考え事しちゃって。考え事？ガルルモンたちに次は必ず勝てるはずだって思ってさ。それはあまりにも楽天的な考えではないか。そんなことないよ。僕たちみんなで頑張れば大丈夫。一番足を引っ張っているお前が言っても説得力がまるでないじゃないか。いやでもさ、俺もなんとかなる気がしてきたかも。それはどういう根拠があって言ってるんだ。根拠なんかないけど、タクマが言うとなんとかなりそうな気がしてくるっつうか。なるほど、わからなくもないな。これもタクマの人望ゆえかもしれん。できないと思ってるよりできると思ってる方がきっといいはずだよ。まあ、やれやれ、危ないところじゃったが、お前さんたちのおかげで御殿場姫が来てからいろいろあったが、この遊園地を守ってくれたこと恩に着るぞい。ありがとう、人間の子供たち。そしてわ、うちは女王様なんかミウって呼んで。ほっほっ、ではここにとどまるのをやめて彼らと共に。いいよね。当たり前だろ。おかえり。もちろん私もミュウと一緒に行くからね。
そんなの当たり前だよ。女王様を辞めてもシャコモンとは。よかったね。ずっとミウが心配だ、ミウが心配だって言ってたもんな。妹心配するのは兄貴として当然だ。無事にミウちゃんを救出できて本当によかった。これで一件落着ってところかな。さあ、帰るって。それは後者なんだよな。今の俺たちが帰る。そうね。みんな急に元気がなくなっちゃったぞ。仕方ないわよ。葵たちが本当に帰りたい場所はここにはないんだもん。どうやら皆も元いた世界に戻りたいようじゃな。そんなの当然でしょ。私だってでもさっきお願い。ごめんね、フローラも。こればっかりは気持ちがどうしようもないの。こちらの世界には古来から時折人間の世界から子供が迷い込むようでな。何かの機会に人間の世界と我々の世界の境界が曖昧に。境界が曖昧に。通常は固く閉じられている扉のようなものが開いてしまっている。まあ言い換えればそんな。その曖昧な時に私たちこっちの世界に迷い込んできたのかしら。迷い込んだんじゃなく連れてこられたのかもな。誰に？どうやって？サキたちは元の世界からここにさらわれてきたってこと？どうなんだろう。無理やりに連れてこられた記憶はないけど。物理的な話じゃなくて引き寄せられたってことなのかもな。そうね、ここは普通の世界とは違うから。ハルとミユキはどうだったんだ？ここに来た時のこと何？何にも覚えてない。ないよ。そはっきり分かったのは、今までにも僕らと同じように子供がここに迷い込んだことがあるって。ジジモンの話の通りなら。そうだな。教授から聞いた獣神の伝承がこの世界と通じたものなら、過去に何度も人間の子供がこちらの世界に来ていてもおかしくはない。じゃあその子供はどうなったんだ？僕は今までタクマたち以外の人間なんて見たことないぞ。僕もだよ。そういえば人間の子供を生贄にとかなんとか言ってたよな。あいつらだって突然そんなことを言い出したわけじゃないだろうし。もしかしてずっと昔からそんなことを繰り返してきたの？やだ。確かにな。子供さらいの連中もまた。つまりそんな大昔から人間の子供はこっちの世界に来てて、ずっとあんな連中の生贄に捧げられていたってことですか？奴らなりに世界を蝕み破壊する霧からこの世界を救おうとしておるのも確かじゃ。事実あの手眷属と呼ばれておるが、あれに人間の子供が飲み込まれるた霧は静まり、この世界の破壊は止み、虚無に飲み込まれた地の種。ねえさっきから生贄とか霧に飲み込まれ。ああそうか、ミュウちゃんはあの。だからそれって。お前は知らない方が
中途半端に分かんない方が怖いよ。だからちゃんと教えて。カイト、ミュウの言う通りだと思う。話せることは話した方がいい。分かった。けど俺たちだって分かってんのは、霧に飲み込まれると消えちまうってこと。消えるって何それ。なんでそんなの意味わかんない。だから言ったでしょ、この世界は。うちそんなの絶対。何がどうなってるんです。意味がわからない。子供を。わしに尋ねられてもそこは説明もできぬ。神の御業とでも言うべきかの。だがもちろんそのようなやり方には賛同などできぬ。例えばわしやこの園内におる者、お主らと。そうたま、あんな奴らにタクマを渡したりしないよ。私だってそうよ。俺だってだぜ。でもそれはつまり誰か生き延びているようにも思えないし、みんなあの連中に生贄に。そこはそうそうめったに来るものでもなし。また気がつけば生贄にされ、あるものは消え。過去には幾度か次元の彼方へ行き来した者もおったとは聞く。それは本当ですか。じゃから詳しくはわしも知らぬ。わしが世界の外。いやでも伝承が俺たちの世界に残っているからには戻ってこれた子供がいるってことじゃないか。そうだ、過去には僕らの世界に戻れた子も、僕らの世界に行けたモンスターもいたかもしれない。獣神の伝承が残ってるからには、そう考えてもおかしくはないよな。ああ。それはつまり、ことによれば、俺もミノルの世界に行けるということか。楽しそう。私、先のいた世界を。じゃあつまり、帰る手段だって。そこで一つわしも思い当たること。これはとあるものから実際に世界の境界を曖昧にする術があり、それを使える人間がおれそうじゃ。その術によってかつてこの世界からにわしが話を聞いたそやつは目の前でその教会の扉が開くところを見たそうじゃ。それはあの変な手のお化けに飲み込まれてき。それとはまた違う話だと。どうしてそんなことが分かったんだ。人間と絆を深めた者はある種の感覚を共有しておっての。その相手の居場所、動向、生き死ににも敏感に感じ取れるそうじゃ。なので扉の向こうで元気に生きておることは分かったようじゃの。まあその感覚はいつまでも続くものでもな。それじゃあ一緒にいた子供と別れちゃったの。今の話の流れで言うと、僕はタクマとそんな風に別れるのは嫌だな。アグモン。あ、タクマに元の世界に戻っちゃ嫌だ。もし戻れるなら僕もタクマの世界。そうだね、もし一緒に戻れたなら。ともかくわしの知ってる話はそんなもんじゃ。
じゃあひょっとして、ひょっとすると帰れる可能性だってゼロじゃないのね。よかった。おいおいおい、こりゃミュウ、聞いたか、戻れるかもしれないんだぞ。嬉しそうにしてもいい？だってここの遊園地の方がずっと楽しいし。これで元の世界に帰れるかもしれないな。喜ぶのはまだ早いんじゃないかい？どういうことです？ジジモンさんの説明は聞いた話ばかりじゃないか。わしは知っておる。事実かどうかもわからない、何の確認も取れていない話でしょ。その不思議な感覚でつながるという話も僕にはまだ信じられません。修士、確かに、しかし何の証拠もない話ではない。奴が人間の子供と仲睦まじくしておった姿はわしもこの目で何度も見たのじゃ。大昔のことで記憶も曖昧じゃがな。そしてもしその子供が池そのものもまた無事では済むまい。絆を深めた者は運命ももろとも。そやつはまだ生きておる。ここではない世界でその子供が生きておる証。やっぱりそういうことだったのね。だからあの時クネモンまで。寮のことばかりに気を取られてたけど、クネモンはあの時寮と一緒に消滅してしまったよね。かわいい。でもそんな術なんて本当にあるんですか？信じられない。まあ確かに信じられないよな。元の世界とこの世界の境界を曖昧にする術を人間の子供が使うなんて。どうじゃろう、それは結局生贄の儀式や世界の境。詳しいものっているんですか？この世界を滑る者との関係が深いであろう子供さらいの連中くらいかの。あんな奴らに？冗談じゃない。待ってください、この世界を滑る者。神とか創造主とかとは。これは一つの言い伝えじゃが、我々の世界を滑る存在が、要は神羅万象を管理する者、見守り、もしやするとその存在に問うことができれば。ぬか喜びさせるようなことはやめてください。結局そんなのますます根拠も確証もない話です。そんな神様みたいなものを出され。そうじゃの、アルケニモンやガレル。少なくともやつらだとしてもですよ、あんな連中に話を聞きに行くなんて、それこそ自殺行為では。そうよね、今日だって。でもさ、ワンちゃんミノル、あいつがどれほど恐ろしいやつだったか。まさか。でもガルル、それに途中で仲間割れもしていたわ。もしかしたら僕らの話を聞いてくれるやつらもいるかもし。ありえん話では。しかし、
僕はリスクを負ってでも話を聞きに。タクマ、君は本気で言っているのかい？今度こそ生贄にされてしまうかもしれないんだぞ。危険は承知ですけど、他に方法がないじゃないですか。彼らが元の世界に戻る方法に心当たりがあるのなら、僕は一縷の望みにかけるべきだと思います。結局それアルケニモンのやつも昨日思わせぶりなこと言ってたし、私たちのこと見えって、見え、生贄ってことだよ。世界の破壊をそれで正すということは、それはその管理者とも通ずるということじゃ。奴らならば何かわし以上に詳しいことを知っておるのかもしれ。何にせよ奴らにしか手がかりがないなら、力ずくでも問いただしてみる価値はある。やめようよ、すぐそうやって喧嘩っ早いこと言うのは。ねえ、本当お兄ちゃんは野蛮。他にどんな方法があるんだよ。おっかないし、ろくでもない奴らだけど、会話もうまく、説得とか交渉もできるかな。そもそも話の通じる奴らじゃないんだ。痛めつけてき。だからってそんな。悪いけどそこは俺もカイトと同意。でもあいつらとどこでどうやって。待っていればまたさらいに来るだろう。それだとこっちが一方的に不利な時に襲われることだってあるしな。あまり推奨はできんな。俺の性にも合わねえ。ハルやミユキ、それにミュウが一緒にいることを考えれば、なるべく危険は減らしたいよな。僕とお姉ちゃんはずっと校舎で待っててもいいよ。いいよ。それはダメだ。そうね、こっちからの乗り込むって。奴らの根城がわかるのか。見当ならついているわ。あいつらが来た北の方向だと海に出ちゃうんだったら、その先には。海って、ああ、してことは待てよ。海を渡って乗り込めばいいってことだな。しかしどうやって。船や飛行機があるならともかく。船とか飛行機ってな。水の上に浮いたり空を飛んだりする乗り物のことだよ。アグモンたちはそういうのを見たことない。残念ながら俺もないな。というよりここにいる誰も。しやっぱりそうだよね。ロープウェイや遊園地まであるんだから、もしかしてと思ったが、そう甘くはねえか。海の近くだったら泳げるやつもいたはずだけど、まさか連れてってもらうってわけ。とても現実的な話ではないと思う。その泳げるやつっていうのが巨大な亀で、背中に乗せてくれるっていうなら話。海に潜っていくようなモンスターだったら、私たち息が切れてすぐ溺れちゃうしね。一体どうし。あ、あ、ミノル、な、俺すっげえいいこと思い出したかも。すっげえいいこと。前にダムに行った時に地下へ続く入り口みたいなのを見たの覚えてるか。やたら目立つ模様の入った扉があったとこ。もしかしてだけど、あそこを通って海の向こうに行けるんじゃねえの。あ、あの地下水道か。そうそう、あれって地下水道っていうか。確かに方角的には合っているかもしれん。しかしこれがおぬ。ジモン、これな。というかこの目立つ模様、ここを襲って何に使うものなのかは。これビンゴじゃね。どうだろうな。ま、うん、ひとまず、うん、まずはこのか。それから近す。
元の世界。タクマ、ハグモン、ごめん。